何度か死んでるうちに敵の行動パターンが変わりました。合計噛みつかれること、7回か8回ぐらい、やっと動き方が変わった。お、なんだ、 夢は罪人を追い詰める。やはりね、自分のやったことがね、夢として現れるってことがあるんだろうね。全ては嘘なのかこれは。まあ、そのまま受け取りすぎだね、私もね。あ、血の海だ、まさに血の海よ。さあこのまま突き進んでいこう。あ、出口、おお、精神病院の出口。おお、奥も行けるんだけど、奥も行けるんだけど、遠近法無視して奥行けるんだけど、ちょっと待って、手前は無理が、じゃあ右に行きましょうか。お、いや、この動きちょっと危ないよね。この動きちょっと危ないんだけど。子供の時代の私、子供時代の私、来たこれ。子供時代の私来たこれ。いや、やっぱりね、幼少の頃の思い出っていうのはね、非常に鮮明に覚えているもんでね。私も大体小さい頃ね、こういった頃によく怖い目に遭いました。その話はね、ベルクラのね、怪談という動画でね、詳しく話しているんですけどもね、ね、そちらの方を見ていただけたらと思います。まあ、あるこのぐらいの年代の時にね、聞いたことがある。また10時だよ、みんな今10時じゃないだろうね。うわー、この顔隠れてる絵は初めて見るな。子供の頃、ある快音というのが聞こえてね、なんていうかよくわからない音を聞いたんですね。そのことについて詳しく、説明しております。やはり子供の体力このぐらいで疲れるよね、走ると。いうか大人の私もこのぐらいで疲れてたんだけどね。おお、固定キーを有効にしますか。はい、ちょっと待って、よし。この前に似つかわしくない音を出してしまいまして、申し訳ありません。さあ、楽しげな音楽出てたよね、出てきたよね。あ、このこういう頃のね、子供の時ってこういう人形がまた怖くもありますからね。私の小さい頃はばあちゃんが持ってたアメリカ人形と日本人形を、まあ、今に飾ってありまして、まあ、それがめちゃくちゃ怖かったですわ。もうそこで寝なくちゃいけなくって、まあ、こんな広いところに子供時代住んでたらそれはそれで怖いですけどね。ああ、数学者って感じ、なんとなくね、数学者って感じだよ、物理学者って感じ。まあ、ここの主人なんでしょうね。うわー、子供にとってこういう暗いところはね、骸骨が見えるんだけどね、やはり目の錯覚でしょうね。骸骨に見えるね。ムシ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 。ガビーとの一体関係性は一体何なのか。マネキンルームみたいなやつところだ、ここ。あれだね、ちゃんと子供の頃はこう服着せるぐらい大きかったんだね。じゃ逆方向行ってみましょうか。こっち側なんもないな。なんか音楽がさ、なんか結構大きくなってきたよ。不穏な空気流れてきた。あれガビーの小さい頃でしょうね。かわいいよね。おーっと、あ、ここここ、そうそう、調理室、調理室、調理室。これはね、あの子供ながらにあの武器欲しいんだよな。子供といえども使えるからね。これド M 室だったね、今の。そこに子供は入れちゃダメだよね。おい、皿落ちるなよ、頼む。もう分かってんだ、皿落ちるぐらい。落ちなかったな、よかったよかった。さあ、こっち進んでいこう。戻ってるな、多分戻ってるね、あのスタート地点の方に。いや、でもそれでいい気がするね。やはり原点に帰るというからね。子供の体力で持つか。こんにちは。あ、私の家族また来たね。ジョセフ、マギー、ジャスティン、ビーバーね。
いやもう何言ってんだろうな私本当に うわ絵がなんかあの赤ちゃんを背負ったあの絵、昔はやっぱ私が描いたやつちょっと似てるな。こちら、こういったね憧れはするんだよね、このあのバスタブのああいう海外な感じ憧れるんだけど、結構掃除めんどくさいよね。こんにちは。あ、子供の頃こういったクローゼットってすごい苦手なんだよね。お、スタート地点まで持ってきたけど何もないな。うん、進んでみるか。じゃあ、うわー、暗い、うわ、暗闇が、やべ、暗闇が襲ってきてる、暗闇が襲ってきてる。なんだ、なんだ、これ、なんだ、これ、なにこれ。こわ、こわ、やっと来たみたい。ガルー、てめえこの野郎てめえこの野郎、こんなもの見せやがって、てめえこの野郎っていうね、もうやつ当たり。お兄さんこちらだと、私がな、鬼ごっこのプロということを見せつけてやる。皆さん知ってるでしょうけど、鬼ごっこをね、いやいや、これ、ここで気にしなくていい。鬼ごっこのプロっていうことをね、皆さん知ってるでしょう。私のね、まあ、鬼、コールオブデューティーにおいての鬼ごっこのプレイね。あれを見ていただけたらね、まあ、わかると思うんですよ。こちらに行ったな、ガビ。わかってるんだ。貴様を捕まえてやる。待ちなさい、捕まえてやるから。なかなか体力あるね。こっちバテバテなんだけど。いや、人形の差だろうね。体力的には変わんないから。人形が重くないからね。あ、フクロウだ。あのね、ちょっとパラノーマルアクティビティじゃなくてね、フォースカインド見た後、ちょっとフクロウが怖くなっちゃったんでね、映画ね。あー、フクロウはちょっと見たくない。あれ？ここ、ここま、あ、下行ったか、ガビ。やられたな。やるな。あいつ鬼ごっこに参戦させるか。次のコッドのうるへえ、てめえこの足速い、この人形がどれだけ重いか分かってんのかあ、ネズミふざけやがって。ああ、これ解除仕方、なんかコメントしてたな、コメント視聴者さんがしてたけども、ちょっとね忘れちゃったな、申し訳ない。急いでますよ、もう全力ですよ。あのね、1500メートル走とかじゃないんだからさ、これ。私トーマスっていうのが今になって知ったわい。確かになんかトーマスワイカーっていうのは聞こえてたけど、やっと上に目が見えんだけど、うわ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 、見られてる、見られてるね。うわ、これ見られてるぞ、見られてるぞ。うわ、リアルなネズミの死骸になってるこれ。あ、リスだわ、リスの内臓をえぐり取られてるわ。ガビーの仕業かもしれん、これは。ガビーどこ行ったかな、このまま。あー、鹿、鹿がえらいことなってんだけど、調べられないか。あ、墓地に着きました。もう分かった、貴様の墓だろう。貴様の墓ってのは分かってる。そして私実は死んでるのみたいな、そんなフラグ回収許さんぞ貴様。ちょっと違うな、さらに進むな、これさらに進むな。え、こんなか、違うね、奥だね。急いとるわ、こっち結構急いとるわ。もうこれ1時間20分もプレイしとるんやわ。全部ため撮りですわい。1時間20分もこの精神が病んだ世界で私ね頑張ってるんですよ、風邪なのに。あー、鹿食ってるね、カラスが。うわー、えらいことなってるね。一応写真撮っとこう。あ、写真これ撮れないのか。あー、こういう森は絶対に
絶対こんな森来たくないわ。うーわ、いや、ハトだ。ああいうなんか可愛い鳥だったらいいんだけど。ウェイクアップ、ウェイクアップ言ってるね。ほら、みー、分かっとるわ。コウモリか、コウモリだね。いよいよだぞこれ、いよいよ。あ、ガビー、誰がこんなことを、っていう夢を見たんだ。おい、びっくらこっこ。ああいうのが一番怖いんだって、子供の頃にベッドの下に引きずられ込むのがさ、引きずり込まれるのがさ。あ、これガビーを私殺したのかもしれません、もしかしたら幼少期に間違って。その食材を今罪を償ってるのかもしれませんね。精神病院に入れられた後に繰り返し繰り返しそこの悪夢を見させられることによって、私はもう未来永劫半永久的にその罪を償い続けなければならないのかもしれません。いや、勝手な解釈なんですけどもね。いや、絶対あのガビーは死んだ両親、死んだ事故にせよ殺人にせよ、その両親の呵責をこのトーマスはね背負ってんじゃないかなと思うんですよ。そうじゃないとね、ここまでの夢を見ませんよ。強烈だね。分裂症とはまだ違うからねこれ多分。え、またいんの、あれまたいんの、あの大人の人。あー、またいるわ、またあの大人の人いるわ。大人の人はね、あれ子供こういう差をね、こういう感じ、こういう感じ。やはり子供のね足音は小さいからね、その分助かりますねこれ。よいしょ、ごめんください。あー、これストレージのとこだね。なんか新しいアイテムないかな。ウサギの人形の代わりになる新しいアイテムないですか。ないか。あのショットガンとか欲しいんだ、あの子供専用のさ。モデル1887ならないかな。チャンネル登録は PC からな、画面上のアイコンから、そして携帯機器スマホなどの方は下のチャンネル登録ボタンの方からどうぞよろしくお願いいたします。引きずり込まれたところじゃない、引きずり込まれたところじゃないですか。こういうのが嫌な人はもうとことんこれ苦手だと思うんですよ、このゲーム。